はい、おはようございます。自民党の参議院議員の西田昌司でございます。今日が11月の20日ということで、もう一月で、年末そしてお正月と、まあ、そういう、時期になってまいりました。まあ、この時期今国会が開かれておりまして、まあ、これから、この補正予算この審議もありがとうございます、行われることになるわけですけれども、まずその方向性は、まあ、経済と、まあ、所信表明で総理がお話になりましたように経済対策、まあ、これが中心になっていくわけです。そしてその先には、まあ、減税も含めてやっていこうということが提案されているわけですけれども、まあ、これが何半かな、なかなか支持率が伸びないと、でむしろ支持率が下がっていると、まあ、こういう報道が、まあ、連日報道されているわけであります。まあ、この問題点、私自身ですね、自分のこのさまざまな YouTube などでも発言をしておりますけれども、要するに岸田総理が今目指している方向性というのはまさに経済と、経済やっての財政で、財政再建よりもまず経済再生ということを第一にしなきゃならない、そしてその方向性やそのためには減税ということも含めた政策の方向性は私は大きく間違っているところはないと思います。でしかしにもかかわらずなぜ支持率が上がらないのかと、でそれはやっぱりその先に総理がやりたいという方向性、なぜまた今減税という形でやらなきゃならないのかということも含めたものがですね、このしっかり国民に見えていない、ここはやっぱり総理自身がしっかりと自分の思いをですね、よどみなく言葉で表現してもらわなきゃならないと思うんですが、まあ、どうも遊説をされたり、まあ、国会の答弁などを見ておりましても、まあ、この一つ一つ言葉を区切った話し方で国民になかなか伝わりにくいという印象は私も持っております。まあ、そういう意味で総理にもう一度自分の言葉をしっかりと国民に伝えていただかなければならないと思いますけれども、まあ、私自身は、まあ、総理と何度もお話しておりますので、その総理の思っておられる方向性、まあ、これについて私が思うところについてお話をまずさせていただきたいと思います。で、もともと岸田総理が誕生する前には自民党の政調会長をしておられました。まあ、その時にコロナ禍ということもあったわけでありますけれども、大変な、まあ経済の危機に陥ってくると、でその時に、まあ、このまずコロナの中でこの人の人流を止めなければ蔓延を防止することができない、まあ、こういう判断を菅内閣は取ったわけで、でそれはもう致し方ないことでありましたけれども、したがってその代わりに経済がボロボロになってくると、でこのボロボロになる経済を何とかとどめなきゃならないし、また現場で働いてもらう医療関係者、まあ、こういう方々にもですね、しっかりと仕事をしてもらうための援助をしなきゃならない、まあ、そのために莫大な予算がついたわけです。まあ、それが100兆円にも上るような、まあ、この補正予算、追加の予算になって結果的にコロナを抑えることができた、さらに医療を崩壊せずに済んだ、そして蓋を開けてみると経済自身も実は下支えの効果が効いて税収が毎年伸びていくという、まあ、予想外の展開になっているわけです。従いまして、まあ、岸田さんがこの政調会長時代されていたこと、そしてその後総理になってされてきたことというのは私は大きな方向性としては全く間違ってなかったと思っています。でところがその正しいことをやってきてるんだけれども、まあ、その後なかなか支持率が上がってこないのはなぜか、まあ、それはまさに片方でこれだけお金をどんどん出していくと本当に財政持つのかと、まあ、こういう声がですね、財務省や政府の財政政策の諮問委員会、まあ、これは事実上財務省が選んでいるこの役員でありますから財務省の意見と言っていいでしょう、財界の声と言われていますけれども、それはまさに財務省の声なんです。まあ、そういう中で これから先例えば、この社会保障料、この診療報酬、まあ、この改定をしていかなきゃならないわけですけれども、これだけお金出したんだから
もう今回の改定はマイナスだろう、まあ、そういう言い方をする委員も結構いるわけですね。そしてその一方でこれだけこの赤字国債を出して国債残高が増えてくる、でそういうことしていいのかというそういう報道がですね相変わらず大新聞中心にされているわけです。でそういう中で国民の不安感不満感というのが膨らんでいる。そして岸田総理自身はそれに対してですね経済再生ということをお話になっているけれども、じゃあ経済再生もいいけれども日本の財政これは本当に大丈夫なのかという根本的なところをですね絶対大丈夫なんだという話をしなきゃならないわけです。まさに財政の本質は何だったのかと、コロナ禍で学んだことをそのまま国民に訴えるべきだと私は思っています。それは何かというと要するに財源がなければ政策はできない、例えば経済対策もそうですし子育てもそうです、安全保障防衛費の増強もそうです、まあ、そういうものをですね岸田内閣は全てやると言ってるわけですよ。つまりこの防衛費もたくさん倍増させますと、さらに子育て支援もやりますと、経済対策もします、でところはその財源一体何なのかというところをですねはっきり言わないところが問題なんですよ。で財源は私は全てこれ国債でいい、このことをずっと自民党の中でも党内で政府に対しても訴えてきました。その意味は何かというと結局国債発行というのはまさに政府による通貨発行そのものなんですよ。通貨を発行して国民に渡す、まあ、それだけの話です。ですから次の時代のこの世代に赤字国債国債発行がどんどん増えたから次の世代に負担を押し付けることになるという言い方をする人が財務省を中心にそういう間違った情報が流されてきましたけれども、事実はそうじゃなかったということはもうはっきりしてるんですよ。と言いますのはこの赤字国債といわれる国債をどんどん出してきたのはいつからかと、これ平成になったからですからもう30年以上経つわけですね。そうすると国債の償還期限というのは何年かというと、まあ、5年10年20年ありますけれども、とにかくもうすでに平成の時代に出した国債についてはみんなこの国債の償還期限が来ているわけですよ。つまり我々の孫子の時代の借金だと言われていたその孫子の時代にもう来ているわけですね。そしてその孫子の時代のこの国債の償還の時にじゃあその孫子の時代の方々が税金がたくさん取られて、そして自分たちの時代にふさわしい予算が作れなかったかといえばそうじゃないんです。同じくその時代でもですね増税をすることなしに結局はしっかりと財政というのは回ってるわけです。それはなぜかというと国債の償還というのは税でやってるものではないと、新しい国債仮開催というのを発行して古い国債償還期限の来た国債と交換してるだけだからという事実がもう国会でも私の質問に対して鈴木財務大臣がしっかりと認めてるんですよ。でこれはもう否定しようがない事実なんです。つまり孫子の代の負担になるという財務省の宣伝は全く間違っていたということをこれ財務大臣そのものが認めてるんですね。ですからこの事実に基づいて財源問題は議論すべきなんです。つまり子育て世代、まあ、ここの子供が生まれない、まあ、子供が生まれないことがですね次の世代を小さくしてしまう日本の一番危機というのは実はここなんです。で私は社会保障の問題でもさまざまな問題点を提起してきましたけれども、まあ、先日、自民党の参議院の政策審議会というこの勉強会で、そこで、まあ、清家淳さんというこの慶応大の、元総長もされておられましたけれども、今日本赤十字社の社長さん、まあ、社会保障の、まあ、日本一番の権威であります。でこの方と勉強会をさせていただいてましたけれども、この時に清家先生がおっしゃったのは、まあ、財政社会保障は特に給付と負担の問題、ここをしっかりやらないといけない、まあ、いわゆる財政再建の問題も言われました。しかし
その後言われたことが一番大事なことを言われたんです。実は財政のこのバランス、給付と負担のバランスというのももちろん大事だけれども、本当に大変なのは給付と負担のバランスが仮に取れたとしても、このまま放っておくと人手不足で医療や介護のサービスが受けられない、まあ、そういう人材不足、人手不足というのが実は一番大きな問題なんです。でこれをどう解決していけばいいのかと、ここが一番問題なんだと、財政よりも実は人材の問題なんだということをはっきりお話になったんですね。まさにこれこそ私がずっと言ってきたことなんですよ。つまり財政の問題、財源の問題は先ほど言いましたように税金じゃなくて国債発行、つまり通貨発行でいくらでもできるんです。しかしいくらお金をちゃんと、例えば社会保障費に国が出して国民の負担をそれ以上上げなくてもいいと、医療体制は医療サービスのその報酬が出るということになっても、実際に医療をしていただくのはドクターでありナースです。で介護をしていただくのは介護士の皆さん方なんです。でそしてこれからは高齢化が進むにつれてますますそのサービスを受けられる人が多くなる。しかしそのサービスを受けようと思ったら予算はしっかり出すことはできても、その面倒を見てくれる人がそう簡単にもう見つからないですよという話ですよ。でここが一番大きな問題、まさにこれこそこの孫子の時代に負担をかけてはいけないという理由でですね、いわゆる子育て支援というものが、そしてもっと具体的に言えばこの国民の給料が上がってこなかった、でその結果結婚をして子育てをしようと、まあ、そういう人がですね、このせっかく結婚して子育てしたいんだけども子供が産めなかったという人が、そしてまた大学を出ても就職氷河期でしっかりとした正規の職にたどり着くことができなかった、結果的にこの結婚も子供を育てることもできなかったという人が今40代でたくさんいるわけですよ。まさにその人たちのその経済対策の失敗が今の子供を産まない状況を作ってるんです、まあ、ここが一番大きな問題なんです。まさにその結果何が起こったかというと、この人口の、まあ、超高齢化と少子化、まあ、これが進んでいるわけですね。つまり人材不足なんです。でこれを解決していくためには今直ちに、まあ、子ども手当などですね、子育て支援をしなきゃならない、まあ、この就学支援、まあ、そのためにこの授業料の無償化などさまざまな措置をしていかなきゃなりませんが、これをやってもですよ、これがちゃんと効果を出してくるのは今から20年30年経たないと働く人の数ってでも増えてこないわけですね、まあ、それぐらいこれ深刻な問題を、実は財政問題を重視しすぎたあまり作り出してきてしまったということです。そしてこれから先何が起こるかというとですね、要するに子育て支援をする医療の介護、まあ、それから看護していただく、まあ、こういうところにですね、外国人の人材をどんどん入れなきゃならないじゃないかと、こういう話になるんですよ。で確かにもうそういう選択をするしか他ないかもしれません。しかし外国人どんどん来てこの中日本の人口の1割2割は外国人だという、そんな国の形になった時に日本は日本でいられるのかということですよ。これ大変な話です。ですからそのことも考えると、そんな簡単に外国人労働者移民ということをですね、平気で言っている政治家がいますが、そんなことできるはずがないんですよ。したら日本の国の形は潰れてしまう。でそれじゃあそうならないためにはどうするのかというと、外国人に来ていただいても一定年月で帰っていただく、こういう話になるんですね。住むんじゃなくて働いて帰ってくれと、家族を作るんじゃなくて働いて帰ってくれと、まあ、こういう調子のいい日本人の要求をお願いしなきゃならないになります。でそうするとどうなるかと、まさに労働力の輸入になるんですよ。これはつまり日本で働いて育ってそこで生活している人にお金を渡していく。でこれは先ほど言いましたように通貨供給でやってますから、国民側にお金が行ってるだけです。ですから人口が増えてお金をどんどん渡していると、まあ、外国人が日本人になる、そういう話だったらですね、全く財政的には問題ありません。お金がどんどん国民側に渡って、渡ったお金が国内でまた使われて
新たな消費や投資を作るだけですから、財政的には問題ないんです。ところがこの外国人の方々がたくさん来て、たくさんその日本のお金を持って帰るという時にどうなるかということです。日本では円をもらいますね。円でもらってお金をしかし日本では使わないわけです。それを自分の国に持って帰って使う。そうすると円ではその自分の母国使えませんから、さまざまな国の通貨に変えなきゃならないわけですね。つまり円を売って外貨を買う話になるんですよ。円がどんどん売られる話になるんですね。まさにこれは円安の元を作っていく。でもっと言えば日本の資源がどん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 海外に流出すると、こういう話でなってくるわけなんですね。要するに国力の喪失そのものになってくるということです。ですからこの財政問題をですね、結局財政出動、つまり国債発行、通貨発行をして国内でしっかりと手当を出して、次の世代が生まれる仕組みをきちんとやっておけばこういう問題出なかったんですけれども、この30年間これと逆さまやってきたわけですよ。財源には限りがある。だからこのお金は出せません。そしてその結果ですね、デフレになってきて、企業側もですね、給料が上げられない、いやむしろコストカットをしてやっていくという営業モデル、ビジネスモデルがですね、蔓延してしまった。それがあの就職氷河期の時代を作って、今もなおその大きな悪影響を受けているわけですね。まさに財政に対する考え方、経済や会社の経営に対する考え方がこの30年間全く間違った方向にやってきたということです。私はこの30年間ずっとですね、この問題を訴えてきました。ようやく私が言ってることに耳を傾ける人が出てきました。岸田総理も実はその一人なんですよ。岸田総理もその一人で、自分はいわゆるそういう経済最優先の新自由主義的な考え方は反対だと、むしろ分配を重視してしっかりと国民全体の所得を上げていく、まあ、そういう政策をすべきだということを総理になる前から私とお話しするときにお話になっていました。まさに新自由主義からの脱却ということがですね、岸田総理の、まあ、掲げていた私は一丁目一番地だと思っています。ですからそういう意味でこのコロナの時もそうですけれども、これから先の経済の再生のために予算をどんどん使うと、防衛費のためにも予算を出す言ってるわけです。だったらその財源ははっきりと通貨発行でいいんだということをしっかり言うべきなんです。ところがそこまで言い切らないまま、言い切らない発言をすると国民に、まあ、世論に足を引っ張られる元を作ってしまうわけですよ。じゃあそれはどうしたらいいんだと、でそれだけやるんだったら通貨発行でいいのかといえば、そこまで言い切らないもんですから、そうすると将来これだけお金出したら増税するしかないじゃないかという増税メガネというですね、まあ、悪い、悲しいあだ名をつけられてしまうと。そこに対してそうじゃないんだと、今私が言いましたこの大きな財政の物語、そしてこの30年間の失敗話、それに対する反省の上に実は岸田内閣はやってるんだと、まあ、ここをしっかり自らの言葉で言ってもらう以外、私は政権不要はないと思っています。またこの話も東京にこれから参りまして、総理にもお話をしたいと思いますけれども、つまるところこれはこの日本の失われた30年と言われてきましたけれども、この本質が一体何だったのかと、ここのところをみんなが共有しなければなりません。そしてもう日本には次はないんですよ。今ここでこの新自由主義からしっかり抜け出て次の世代を育てていく、そのためにお金をちゃんと財政支援していく、そして一握りのこの大金持ち、ここにお金が貯まるんじゃなくて、一握りの大企業、ここにお金が貯まって資産の流動がされてるんじゃなくて、みんなにそれが分け与えられて使われていく、そしてその結果次の世代が生まれる、そういう果実を分配していく、これが一番大事なところなんですね。つまり一握りの成功者のために経済があるんじゃなくて、国民全体の底上げ、次の世代の借金ではなくて次の世代を作るために
国が国債を発行して国民側に所得を分配していかないと次の世代が生まれないということです。まあ、ここのしっかりとした議論をしていかなきゃならないと思っています。まあ、さて、まあ、こうした中で自民党の中から、このいわゆる大阪維新の会、日本の維新の会というのも大阪で誕生しました。で、彼らはまさにこの30年間やってきた新自由主義、これをそのままですね、これからもっとやるんだ。で、確かに大阪ではその日本で、まあ、最も経済繁栄かつてはしていた町でありますから、まあ、このずさんな財政の状況というのがあったんでしょう。まあ、そういう思いが強いためか、とにかくもう身を切る改革ということがですね、彼らの売り文句になって選挙ではどんどんことごとく勝ってきたわけです。そしてその勢いをですね、この隣の京都、そして他府県にも伸ばしていこうということで、一番彼らがターゲットにしているのが今年、いや来年の2月4日に投開票がある、この京都市長選挙であります。で、ここに誰を出すのかまだ彼らは発表してませんが、必ず候補者を立ててくるでしょう。そして彼らがやる政策は大阪の改革を京都でもやりたいと吉村さんがそう言って乗り込んできているわけです。で、大阪の改革って何かと、身を切る改革という名前で次々とこの予算を取り上げていきました。で、予算を召し上げて、で、それで大阪は借金体質から抜けてたんだと言ってるんですけれども、早い話が行政予算減らしてるわけですから、そして公務員の待遇を悪くして給料を安くしてるんですから、経済が良くなるはずがないんですね。で、現実むちゃくちゃ大阪は経済が悪い、これはもうよく言われています。そして行政そのものがですね、実はもう破綻をしてしまっている。あのコロナ禍で日本で一番死亡者数、そして重症者数を作り出したのはこれ大阪なんです。残念ながら大阪のやったコロナ対策というのは全く機能しなかった。それはそうですよ、公務員減らして、看護婦看護師減らして、保健所一つにしてしまったら、これはもう完全に相談体制すらなくなってるんですよ。で、さらに今またはっきりしてきたのは、いわゆる、この大阪・関西万博2025年ですよ、もう来年再来年が開催だというのに全く何もできていない。そもそもこれを誘致したのは大阪府と大阪市なんですよ。そしてその誘致した目的は何か、 IR という統合リゾート、いわゆるカジノを作るということで、そのための宣伝にこのわざわざ夢島というのをですね選んで、つまり夢島というのは本来物が立たないゴミの埋め立て地です。物を建てるために土壌をしっかり強くしている、そういうところでやるんだったら私分かります。関西空港はまさにこの土壌をしっかり杭を打って、ありがとうございます、しっかりとそこでそういうものを建てていく、これはもう当然できるんですけど、初めからゴミを埋めるための軟弱な地盤の上にそもそも物が建てられない、こういう問題があるんですけれども、それだけじゃなくて、そもそもそういうところですから、そこに下水があったり電気があったり、そういうもともとのインフラも作ってません。で、これ誰がするんですかといえば、当然これは誘致をした大阪がやっていかなきゃならない仕事です。さらにそこにつないでいく道路、これはもうたった一本しかないわけですね。で、これで本当に何千万人の人を受け入れられるのかと、これも含めて全てこれは大阪側が地元で整理をしていかなきゃならない問題ですけれども、結局これが全く進んでないわけです。そしてそれもそのはずなんですけれども、大阪府大阪市の職員は全くやる気がない。で、なんでないのか、それは親分がですね、要するに手を挙げて、さあこれから万博だと IR だということでこの誘致をしてきたけれども、肝心の仕事をする自分たちには全く相談もなければ、そもそもやる気が起こらない。そりゃそうですね、待遇を悪くさせられて、とにかく後ろからですね鞭を打たれて、働け働けで働かないんですよ。さらに今年は阪神が優勝しました、オリックスも優勝した。そうするとここで神戸と大阪で優勝パレードをするそうですけれども、これに
3000人ほどの、まあ、警備のための人がいる。で、神戸、こちらではですね、兵庫県ではこの方々にこのいわゆる、じゃあ公務員出てきてくれるんだったら、いわゆる有給休暇の、この代替措置をやってくださいとか、休日出勤のじゃあ手当を出しましょう、それでなんとか協力してくださいということになってるんです。ところが大阪の前にはみんなこれは無償で出てきて働けと、ただで働けと言って、この、強制ではないけどただで働けと、まさにだから事実上の強制なんですよ。でそれをしてこのパレードの警備をしろと言ってるわけですね。でこういうことを一から挙げたら大変なですねことがありますけども、要するに、まあ、自分たちのこの公務員をですね、自分たちのまるで子分だと、奴隷だと、でも言わんがばかりのですね扱いをして、この行政をしようとしている。ですから大阪ではもう完全に職員の気持ちが離れてしまっているわけですよ。 ですから IAR もさらには万博も、もうそれからコロナ対策も全く笛吹けど踊らず、これ人がついてこない、まさに大阪の改革というものの正体がはっきり見えてきてるんです。でそれを京都でしろと言うんですか、本当に。だいたい吉村さんは盛んにあちこちの選挙応援してますけれども、そんな暇があったら自分の大阪の行政、この歪みをまず正すことをやらなきゃなりませんよ。そして新しく市長になられた方、この方は全く存在感になりませんけれども、結局吉村さんたちの言うことを聞いているだけで全くリーダーシップが見えてきませんね。まさにこの大阪維新の会、日本の維新の会というのは吉村さんただ一人の人気でパフォーマンスで選挙を勝ってきた。しかし内容はついてこなかったということがもう明らかになってきている。そういう勢力に京都に市長さんになってもらったらとんでもないです。で先日の八幡の市長選挙、ここはまさに京都市長選挙の前哨戦でした。まあ、非常に厳しい選挙が予想されましたけれども、おかげさまで自民党、公明党、立憲民主党が推薦する川田翔子さんが、まあ、2200票という大きな票数を開けて当選することができました。連日吉村さんがこの八幡にもやってきたようですありますけれども、八幡の市民は大阪の人に京都のことをとやかく言われる必要はないという選択をはっきり示してくれたわけです。でこれから京都市長選挙で我々は松井浩二さん、もうそろそろポスターも貼り出されましたけれども、元内閣官房副長官、参議院議員も務めた松井浩二さんを候補者にしています。まだ維新の会の候補者は決まってませんけれども、その他にも何名か手を挙げている人がいます。しかし最大の敵は維新の会の候補者になるでしょう。そして彼らが言ってるのは、とにかく大阪モデルを京都でやると。そして大阪モデルというのは、要するに大阪でやったけれども何一つ成功したものはなかった。コロナ対策もしかり、インフラ整備もしかり、全くパフォーマンスでしかなかったということはもうはっきりしています。こういう人にこの京都を任せるわけにはいかないし、また大阪維新の会、日本維新の会がそういう身を切る改革という誤った政策を何でしてきたのかというのが、先ほどからずっと私が言ってきました財政のこの真実、財政とは何なのかと、国債発行というのは何なのかという、この通貨供給と税との関係がですね、全く理解していない、まあ、パフォーマンスだけに終始していた政治だということがもう改めて明らかになったのが維新の会の政治だということです。まあ、そういうことでぜひ皆さん方にこの京都市長選挙で松井浩二さんにもしっかりと応援していただきますように、そしてこの松井浩二さんには我々自民党、公明党、立憲民主党、さらには無所属の国会議員、この方も応援してくださってます。で今日の新聞見てると、参政党の神谷党首もこの自主投票だとおっしゃっていました。ぜひ参政党の皆さん方にもご支援をお願いしたいと思います。松井浩二さんに対する大きなご支援を心からお願い申し上げまして、私自民党参議院議員西田昌司からの街頭遊説を終わらせていただきます。